Presentamos la unificación del título peso paja del Consejo Mundial de Boxeo y la Asociación Mundial de Boxeo. At this time, ladies and gentlemen, we present the 105-pound Unification Championship bout brought to you by Don King Productions and Promotora Alfaga, along with Showtime Event Television. This bout coming your way is sanctioned by the World Boxing Council. Presidente José Suleiman, Supervisor Gabriel Peña Garicano, and the World Boxing Association Presidente Gilberto Mendoza, Supervisor Carlos Chávez, junto con la Comisión de Boxeo de Distrito Federal. Ahora presentando a los jueces, introducing to you our judges scoring this bout from ringside, Samuel Conde, Tom Kazmarek, and Dalby Shirley. And our referee in charge, presentando al referee, Arthur Mercanti. All right, fans, here we go with the WBC and WBA 105-pound Unification Championship of the World, scheduled 12 rounds of boxing. Presentando en la esquina azul, con calzoncillo gris con franja azul, introducing first in the blue corner, wearing gray trunks with blue trim, un peleador de Managua, Nicaragua. Pesando 47.6 kilogramos, he weighed in at 105 pounds, con un récord de 24 victorias sin derrota, con 16 de ellos por knockout. His record stands at 24 wins, no losses, with 16 wins coming by way of knockout. Introducing the WBA minimum weight champion, demos la bienvenida al campeón del mundo peso mínimo de la AMB, el invicto Rosendo, el Búfalo Álvarez. WBA の champion です。Rosendo Álvarez. Y su oponente en la esquina roja usando calzoncillo blanco. His opponent in the red corner wearing white trunks, representando Tacubaya, Distrito Federal, México. Con un peso de 47.6 kilogramos, he weighed the same as his opponent, 105 pounds. Tiene un sobresaliente récord de 46 victorias sin derrota, con 35 de ellos por knockout. His record represents the longest undefeated streak in boxing today, with 46 wins, no losses, 35 wins coming by way of knockout. Welcome the WBC strawweight champion of the world. Demos la bienvenida al campeón del mundo peso paja del CMB, el sensacional e invicto Ricardo Di Nico López. WBC champion です。Ricardo López。WBA、WBC 世界ストロー級の王座統一戦です。ご覧のような会場です。これジョーさん、闘牛場なんですね。まあこれ、まあ5万人入る闘牛場ですね。今観衆は5万を超えるというこの大きな闘牛場、両者が顔を合わせました。ご覧のような身長体重になります。アルバレスが165センチ、ロペスが166センチです。リーチはともに一緒、165センチ、ウエイトは105パウンド、リミット いっぱいです。 47.6キロ。当初はもう一つタイトルがかかるはずだったんですが、その前にルールです。ここでですね、統一ルールなんですけれども、スリーナックダウンルールが適用されてるんですね。これは WBA のルールを取ってるんですね。まあ、他はそのスタンディングカウントありませんし、そしてラストラウンド以外ですね、そのダウンがあった場合カウント続行なんですけれど、はい、フリーノックダウンルールじゃないんですね。1ラウンドに3度ダウンがあるとノックアウトになりますね。はい、さあ間もなくゴンが打ち鳴らされようという会場ですが、今ゴンが鳴りました。レフリーはアーサー・マーカンタです。白のトランクスがリファルド・ロペス、そして、ブルーのラインが入っています方がロセンド・アルバレス。
WBC のチャンピオンロペス、 WBA のチャンピオンアルバレス、両者が激突します。当初はもう一つ WBO のタイトルがかかるのではないかというこういう流れだったんですが、直前にロペスが返上しましたため、この統一戦は2つのベルトだけになっています。左寄っていきました。ロペスは6ヶ月半ぶりのリングです。そしてアルバレスは久しぶりですね、1年2ヶ月ぶりのリングということになります。97年1月11日に、最近の試合が行われていますが、それ以来1年2ヶ月ぶりの試合です。声援が飛んでいます。これは当然メキシカン、リカルド・ロペスに対する応援でしょう。ここまで防衛は20度を数えています。これは史上2位の記録です。リカルド・ロペス中に入っていきます。まあ、グレーのトランクスの WBA チャンピオンですね。今背中見せているこのアルバレスの方がプレッシャーかけてますね、はい、5度目の防衛戦です。アルバレス、ロペスは21度目の防衛戦。勝った方が2つのベルトを両方手に入れます。やりが打っていきました。まあ、戦績見るとですね、ロペスはこれが21度目の防衛戦ですね、はい、一方ロセンダーブライスはこれ24戦全勝ですよね、はい、だからまあほぼタイトルマッチの数がですね、相手の戦績と等しいわけですよね。だからロペスの方がキャリアありますね。46戦して負けがないんですからね。ロペスはパーセンテージ、ノックアウトパーセンテージも 76% 起こります。イーロスレート左を返していきます。今のジャブいいですよ、はい、一方のアルバレスも 67% です。プロボクシング17階級あるうち最も軽いクラス、このストロー級でこの KO 率というのは浜さん、はい、両者とも高いですよね。このクラスでこれだけの KO 率、まあ、二度とないカードでしょうね。かもしれませんね。小さなパンチを打っていきました。ロペス、まあ、左フックは軽いんですけどヒットしてますね、はい、アルバレスはもう少し変則で行くのかなと思いましたけど、成功法で行ってますね。あと頭が当たりました。両者とも頭を抑えます。今グローブ合わせました。まあ成功法で行ったんじゃ勝ち目は薄いとは思いながら、いい度胸してますよアルバレスは。ボディ打っていきます。また当たりました。また当たってしまいました。続けて2度当たったようです。しかしここでゴングです。第1ラウンド終了しました。まあ、このラウンド難しいラウンドなんですけどね、私はロペスのですね、そのジャブを使いながらアウトボクシングして、時々ワンツーから3つ目の左フックがですね、軽いんですけれど浅いんですけれどヒットしてましたね。クリーンヒット取ると私はロペスの方にポイントつけたいと思います。実体中です、はい。採点基準なんですけどね、まあ、いつものようにまず有効なクリーンヒット、これを第一に取りますね。そして構成、そして防御技術、そしてペース支配、これで最低振り分けていきますね。ダウンが1度あると10対8、2度あると10対7になります。はい、さあまたこの第2ラウンド立ち上がりからアルバレスがプレッシャーをかけます。右を合わせました。ロゼンド・アルバレス、ロペスからダウンを奪いました。ロペスダウンです。立ち上がりました。首を振りました。ロペスすごい右クロスですね。ちょっと苦笑いしてますけどね。立ち上がりました。アルバレスがいきます。なおもいきます。アウト。ロペスが返しました。ロペスが右のクロスから左に返します。いや、観衆がものすごい騒ぎ出しました。大歓声を送り始めています。 WBA、WBC 世界ストロー級の王座統一戦、リングの中央を盛り上げております。いやー、まさかすごいダウンだったですね。まさか予想しなかったですね。わからんもんですね。リカルド・ロペスがバッタリ倒れました。しかしそれは立ち上がっています。打ち続けてありますが、いや聞いてますよ、今のパンチなんかは吹っ飛ばされましたね。ロープを背負いました。ニラッパーから左を返します。いや聞いてますよ。さあ、タイトルを統一するのはアルバレスなんでしょうか。いい立ち上がりを見せました。第2ラウンドなおプレッシャーをかけます。まあ、ロペス一瞬、はい、出会い頭というパンチですね。まだ、まあ、右クロスカウンターですね。やり戻します。ロペスはやはり距離取って、そして相手の出鼻を突き放すようなボクシングがいいですね。向きになって打ち合うとですね、
今日のアルバレスは思い切り踏み込んでパンチ強く打ってきますね。両者ともまだこのプロフェッショナルプロボクシングで負けはありません。それからロペスにかはアマチュアでも40勝無敗です。つまりまだこのボクシングを始めて負けがありません。見寄ってきましたリカルド・ロペス。今のところなんかパンチ出してからですね元の姿勢戻すのはちょっと遅いですよね、やはりあれもダウンのダメージかもしれませんね。まだ効いてますよ。ボディを打たれました。出てきました。ちょっとバランスを崩します。効いてるんですよまだ。めったにバランスを崩すシーンがありませんこのリカルド・ロペスでありますが、ダウンをもらってしまいました。いやまあこのダウン吹っ飛ばされましたからね、完璧主義者のこのリカルド・ロペスにどういった精神的な影響を与えていますか。それ以上に肉体的にもダメージを与えています。第2ラウンド残り30秒あります。あくびをきます。今のも危ないですね、狙ってますね。ロペスがジャブ出した時に右のクロスをですね出てきます。まだ打ちません。ロセンダ・アルバレスこの右のクロス今積極的に入ってきました。アッパーを出します。残りわずかです。第2ラウンドもうほとんどアルバレス打っていきません。大きなアッパー、このアッパーで何人倒してきたでしょうかリカルド・ロペス。まあアルバレスが打てない、打っていかないというよりもやっぱり打てないパンチを持ってるわけですよね、はい、あのロペスが。第2ラウンド終えています。ロペスにダウンがありました。ポイントは10対8アルバレスですね。はい、見てみましょう。すごいダウンですよ。ロペスが左を出したところにですねその左にかぶせて右のクロスカウンターですね。ロペスがこういったパンチ食うんですね。初めてでしょうねこんなね。いや初めてですよ、ね、もう文字通り教科書みたいな右のクロスカウンターですね、ダウンしたのも初めてならばこんなパンチをもらったのも初めてではないでしょうか。今十字を切りましたね。第3ラウンドです。 WBA WBC 世界ストロー級王座統一戦です。ロペス21度目の防衛戦、大苦戦の立ち上がりになりました。まあ十字を切るのは、ロペスは珍しいことではないと思いますよ。しかし試合の途中でやりましたから今まで。どうですかね。試合のね頭にはよく確かに見受けられましたけれども、試合途中で切ったことはないんではないでしょうか。まあそういうする必要もなかったのかもしれませんけれども、それだけ追い詰められているんでしょうリカルド・ロペス。まあ追いおっと前のめになります。すぐ離れますアルバレス。慌てるなというふうに言いかせてると思いますけどね。かもしれませんね。まあ予想を自分でもこういったのは予想しなかったですからね、ある程度予想してれば慌てることないんですけどね、はい、リカルド・ロペス当初三冠統一戦というふうになるはずだったんですが、ロペスが前日に WBA を返上したためこの二冠統一戦になっていますが、ダウンした立ち上がりになっています。第2ラウンドロペスがダウンを期しています。あれだけ吹っ飛ばされるダウンというのは本当に予想しなかったですね、まあ、そのシーンを見たせいかコロナしか、ロペスは覇気がありません。まだまだ浜さん、はい、あの影響というのはいやまだありますよ。まだあります。まあそして精神的なダメージと言いますかね、それは心配ですね。まあプライドを傷つけられたというんでですね、やはり向きになって打ち返してやろうっていうところも見えますね、サイドへの動きがちょっと少ないですよね。第2ラウンドダウンをもらったラウンド後半打ってきましたからね。バランスを崩しながらもリカルド・ロペス本当に大きなプライドを持っています。まあそれもそのまず V20 を達成しているリカルド・ロペスであります。プライドを持たない方がおかしいんですが、それ以上に小泉さん完璧主義者なんですよね。その辺疲れたところどうなんでしょうか。まあ、おっとロペスの武器は左のパンチの多彩さですね、そして正確さ強さなんですけど、その左をその狙われましたよね。距離を置きます。離れます。ロペス追いかけていきます。ニカラグア、ロセンド・アルバレス。残り30秒切ります。第3ラウンド右を出しました。ただやっぱりアルバレスも攻めきれないっていうのは
ロペスのパンチは警戒してるんですよ。はい、ボディブローです。リカル、いいワンツーですね。ミロクロス、今のロペスのワンツーは強かったですね、はい、ボディブロー、今のボディも重い。移動します。ミロストレートを打ちますが届きませんでした。これゴングです。第3ラウンド終えました。まあ、このラウンドちょっと調子取り戻してきましたね。ロペスのラウンドです。あの有効なクリーンヒットはロペスの方が多かったと思いますね。そうですか、はい、あ、ちょっと鼻血ですね。だからワセリンをちょっと鼻の中入れてますね。もちろんロペスはもう日本のファンの皆さんもご存知ですけれども、こちらのロセンド・アルバレス、こちらも日本にやってきていますので、ご存知のファンの皆さんがたくさんいらっしゃると思います。96年6月には仙台で、エリック・チャベス、まあ、日本でのリングネームは佐藤健太なんですが、その選手を相手に2度目の防衛に成功しました。同じ年96年10月には、塩浜選手に、これは北九州で、防衛に成功しています。まあ、一方ロペスはですね、あの平野公雄選手ですね、まあ、その前にタイトル取ったのが大橋選手、はい、そしてその後ロッキー・レンス選手と3度戦ってましたね。両者とも日本人と対戦して、防衛を伸ばしています。第4ラウンドに入りました。 WBA、WBC 世界ストロー級の王座統一戦です。いいから左を放っていきます。浜田さん、はい、動き的にはロペスどうでしょうか。2ラウンドに段を期したその影響まだまだありますかね。いや、まだやっぱり踏ん張りが効いてないですよね。ロペスのパンチの当たっていますけど、まだ威力は本来の威力まではいってないですよ。そうですか。本来の威力だったらやっぱりアルバレスダウンしてるでしょう。ボディ打ってきます。アルバレスも返してきます。やっぱしかしアルバレスがこれだけ成功法で5分以上にできると思わなかったですね。そうですね、まあ、予想でも大方はリカルド・ロペスだったんですけれども、前線はするだろうけれどもという、ロセンド・アルバレス、そういったコメントが各方々から、聞かれたんですけれども、右のストレート、ロセンド・アルバレス、なんと第2ラウンドダウンを奪っています。アルバレスは完全に右のパンチ狙いですね。また右を出しました。左のジャブ出さないですね。常に右からリードして、その右クロスからコンビネーション始めてますね、はい、これだけ対応するということはその右がすごくロペスに対して有効になってるんでしょうね。見た目以上におそらく事実。それでダウンを奪っています。あとロペスが返しました。まあ、それとやっぱり同じようにボクシングしたんじゃやっぱりロペス上ですからね、それもあると思いますよ。なるほどね、一緒になってボクシングしちゃいけないというのはやっぱり、本人もセコンドも思ってるでしょうから。やり返します。ボディブロー、まあ、ロペスも一死ではありますけど、だんだんパンチが切れてきましたね。ボディ打ちます。やり返しましたがロペス届きません。5万の観衆が見つめます。闘牛場 WBA、WBC 世界ストロー級王座統一戦、大変な立ち上がりになっています。このラウンドは左が当たり始めてますね。ロペスの白のトランクス、 WBC のチャンピオンリカルド・ロペス、ボディブローです。ということは徐々に自分のペースを取り戻しつつあると見ていいんでしょうか。言ってると今パンチ切りましたね。ちょっとよろけましたけど、右から左ですね。おー、ため息、打ち下ろしました。やっぱりまだダウンの、影響あるんですよ。今のも危ない式ですよね。やっぱり反射神経がダウンで鈍ってますからね、普通だったら避け切れるんだけどという感じですね。第4ラウンド終了です。まあ、このラウンドを私はそのロペスのラウンドつけますね。ただちょっと向きになって打ち合いすぎてるみたいなところがありますね。ちょっと力んでますよね、ロペスが。次のカードではこのチャベスが登場してまいります。王座決定戦です。相手は同じメキシカンのミゲル・アンヘル・ゴンサレスです。まあ、小泉さんがですね、このロペス特集の時におっしゃってたロペス攻略法、どんな対戦相手がいいんだろうかとおっしゃった時、確か思いっきりボクシング離れて戦うのがいいんじゃないか、そのようなことをおっしゃったような気がするんですけども、それかですね、まあ、今日のアルバレスみたいにですね、ちょっともう
本当頭突きみたいにですね、頭と一緒に入るようなそのファイタータイプですね、そしてしかもパンチがないといけないですね。確かに前半ダウンまではですね、頭当たってましたからね、かなり強く当たったシーンが見られました。おっと右、このまま危ない。ロセンド・アルバレス、いい感じで戦い続けます。しかしポイントは 3,4 ラウンドロペスが上げています。今日のアルバレスはですね、本当に、左のジャブ捨ててるんですね、もう左からリードしないんですよ、常に右から左フック、右左右左、逆のワンツー打ってるんですよね、はいはい。これまではこういった戦い方はしてなかったわけですよね。いや今までは左を結構相手に必要についてからやってましたね、今ボディですよ。おっと、ロブローですか。それほど低いとは思わなかったですけどね、注意です。メヒココールです。リカルド・ロペス、第5ラウンド、またその右を出していきます。飛び込んでいきました、ロペスです。相打ちか、追いかけます、アルバレス、またこれも右です。今度はロペス右、まあ、あのジャブの打ち合いになるとやっぱり不利だというふうに思ってるんで、そういったあの若干変えてやってるわけですよね。ああ、やらついてボディを打ち抜きました。左を返しますが、これはブロックされています。さあ左のアッパーが徐々に出始めますか。スピードが増してきたような感じがあります、リカルド・ロペス。ただロペスのあの左アッパー、得意の左アッパー当たらないですね。右押します、当たらないですね。また右のショット、今もいいですね。左を出しました、ロセンド・アルバレス。まあ、やっぱり、いい時の左フック、左アッパーというのはモーションかけないで打ちますからね、はい、やっぱりあのダメージ残ってるんでモーションかかるんですね。詰めてきます、アッパーは止められています。まあ、こんな時はですね、選手を落ち着かせることですね、ロペスを落ち着かせてですね、やっぱりリズム取り戻させることですね。ロペスのコーナー、ベルスタイントレーナーです。左を出します、場所を動かします、左を同時に出しました。また頭が当たりましたか、頭ごと踏み込んでいきます。 WBA のチャンピオン、ロセンド・アルバレス、第5ラウンド終了しています。私はこのラウンドはアルバレスですね、はい。まあ、ロペスのパンチ結構出してたんですけど、結構ミスプローが多かったですね。一方そのアルバレスの方がですね、中間距離から至近距離に入ってショートの右のクロスから左フック、これをヒットしてましたね。それからボディブローでいいパンチもアルバレスには一発ありました、はい。パンチの有効度は上だったと思いますね、はい。ご覧のような会場、まだまだこの一つの画面では捉えきれません。まあ、3階の方から見下ろすような格好でも上の方までずっとお客さんが続いています。 WBA、WBC 世界ストロー級の王座統一戦、チャンピオン同士の激突です。 WBC のチャンピオンがロペス、 WBA のチャンピオンがアルバレス。アルバレス第2ラウンド、ロペスからダウンを奪っています。やれを返していきました、おーと右のストレートが当たります、ラッキングでかわします。ロペスが左を出します、左のダブル、アルバレス戻します。おっと右のパラス、もう一回左を返しました。まあ今の右アッパーなんかでも、どっちかというとロペスらしくない危ない打ち方ですね。まあ焦っているのか、やっぱり早めに挽回しようという気持ちがあるんでしょうね。おっと大きくロープまで一回飛びました。まあロペスは危ない橋は当たらないスタイルですからね、それがそういったところを垣間見せてしまうというのはロペスが焦りを出しているのかもしれません。また相手に入ってきました、このロペスは、ロペスの方はちょっと低いって言われたんですけど、今のはベルトラインにはかかってましたよね。ブロックされています、ロペスのパンチ、随分体流しながら打ってますよ。そうですね、
まあ、普段のロペスだったらですね、左のリードパンチでもっと相手崩したりですね、フェイントかけてから右を叩き込んで左返すんですけど、ちょっと打ち急ぎしてますよね。ボディ溝打ちのあたりです。頭が当たったか、両者をまた綺麗に分けます。足が体にキレ、スピードがありません。リカルド・ロペス、いやダメージが残ってるんですよね、まだね、仕方ないところあるんですね、ラウンドは経過してきていますけれども抜けないようです。ロペス、やりながら自分で分かってるでしょう、もどかしそうな感じもあります、はい、アルバレスのですね、ガードはブロッキングが硬いですね。そうですね、だからロペスとしてはですね、ワンツーから3つ目は左アッパー、そのインサイドから持っていきたいですね、ボディ打ちます。この止められていますロペス、アルバレスが行きます。おっと、ワンツー、もっともっと伸びるワンツーです。いつもならリカルド・ロペス、ロペスのワンツーがほとんど当たらないですね。そうですね、いや相手のブロッキングのためにですね、これだけ止められるシーンもまた珍しいことであります。まあ、ダメージさえなければと思いながらやってると思いますよ、思える動かんなという気持ちのまんまでしょう。あ、ここでゴングです。第6ラウンド、しかしロペスでさえもダウンを奪われたらこういうシーンが、ね、出てくるんですね。やっぱりまあしょうがないでしょうかね、強烈なパンチだったわけです、第6ラウンドまで来ています。このラウンドは難しいですね、本当に再生するの難しいですね。構成を取っているのはアルバレスなんですね。それで両選手ともクリーンヒットはないんですよね、はい、だからロペスのリングジェネラルシップ、そのボクシングポイントを取るか、そのアルバレス の, そのプレッシャー構成を取るか、その構成といってもそれほどそのアルバレスも手数が多いわけじゃないんですよね、はい、私はそのこのラウンドはですね、あえてその振り分けられない10対10ってつけますね。珍しいんですよ ね, 珍しいですね。私はもういいやとどちらでもつけてるんですけどね。第7ラウンドに入りました。どうだ浜田さん、どうします？私はアルバレスのラウンドです。浜田さん振り分けました、アルバレス。あー、そうですか。そうしますとダウンもありますし、これはかなり、ね、私はワンポイント今まで、アルバレスのアルバレス勝ちですね。そうですか、今のところ、だからロペスの気持ち分かるんですね。第7ラウンド、はい、焦る気持ち分かるんですよ。言葉で言うならばどういう感じでしょう、ロペス頭の中は。頭の中、予想してなかったんで、ショックもあるわけですよね。あ、それでいて、こういった選手と自分がどっちかというと一生懸命やっていて、こういったところを見せられるのも励みわけですね。なるほどね、早めに挽回しようと。ロペスにしたらこういった経験初めてでしょうからね。初めてですよ、これだけ動かない体を持って、そして、戦っていくリカルド・ロペス。今までこういったシーンがあったでしょうか。右ラッパーを突き上げていきましたが、今のどうですか。今のアッパーのカウント危ないですよ。危ないと分かりながらやってるんですよ、ロペスは。なるほど。ところがアルバレスはですね、ロペスの右アッパーに対して右のクロス合わせてきましたからね、またこれでロペスがちょっと恐怖心を持ったかもしれません。いや、恐怖心というよりもですね、ロペスは分かりながらやってるんですよ。あえてやってるんですね。だからこういったところではおそらくセコンドが行ったにしてもプレートがあるんで、あんまり効かないと思いますよ。あ、なるほどね、これまで20度防衛してきましたリカルド・ロペス。クラスを上に上げていくという話も出ております。しかしその前にこのストロー級の統一戦、相手は WBA のチャンピオンロセンド・アルバレス。なんとそのロセンド・アルバレス、戦前の予想に反しました。おっ、どうした。バッティングですか。バッティングですね。またバッティングがありました。いや、ジムひどいんですね、これ。聞きました。聞きましたか。目の周りですね。どこでしょうか。目の上か。いやー、不運ですね。ずいぶんひどい傷のようです。この試合の頭のあたり、両者がぶつけ合うシーンがよく見られました。こう来ました。また激しくぶつかったようです。アーサー・マーカンテレフリーが覗き込んでいます。向こうにはドクター。これは止まりましたか。
いや、まあ拭いただけでですね、はい、ドクターは止めることはしませんもんね。コミッションドクターは、まあ、その傷口を見るために拭くだけですけどね、はい。まあ、しかしおそらくこの後も出血は続くでありましょう。第7ラウンドです。これは余計は浜さん焦りにつながっていくでしょう ね、 そ う、 ね。そうなると余計打ちに行くはずですよ。コンピューターが混乱し始めます。 WBC チャンピオンリカルド・ロペス、精密機械コンピューターとニックネームされました。そのリカルド・ロペスの正確な戦いっぷり、この時はあのコンピューターの計算というよりもですね、とにかく打って勝てばいいという気持ちに なってるはずですよ。あ、もう本来のこう戦うスタイル戻って、ね、もうあの本能のままですね、ですね、とにかく打ち合って勝てばいいと今まで培ったものを全て本能の思うまま打ち出していく、そんな姿になっていますリカルド・ロペス。しかし体のダメージは残ります。それに加えてカットしてしまいました。大きなカットです。コテコング、まあ、このラウンドはアルバレスですね、はい。あ、バッティング、バッティングじゃないかというベルサリントレーナーであります。第7ラウンドまで、終了しています。このラウンドは小泉さん、アルバレス、まあ、アルバレスの方がですね、有効なクリーンヒットは多かったですよ。このラウンドはもう文句ないと思います、はい、アルバレスですね。このバッティングに対して、切らなかったアルバレスに対して減点先ほどしてましたか浜さん、WBC ならするんですが、ねはい、先ほどしてたようなジェスチャーもちょっとありましたけどもね。あれは途中は手を叩いて一つ指を出してた感じ、出してましたよね、はい、あれが減点をアルバレスからということでしょうね。おそらくそうだと思います。かなりそういった明確な感じではなかったんですけども、していたと思われます。あ、試合が今のバッティングに対して何か減点をはっきりさせるようなことじゃないですか、さあ両者が立ち上がります。あ、まだセコンド、セコンド入りましたね。抗議、ではなくてここで試合が終わるんですか。あ、スローも取りますね。とするとこれは負傷判定ですね。ここまで、採点してきた、あ、そのスコアによって勝敗を決するということになりますね。まあ、昔はですね、切った方が負けとか切った方が提供負けっていうルールがあったんですけど、現在はですね、偶然のバッティングが原因で、はい、その負傷がした、負傷して、で試合続行されてもですね、その原因が偶然のバッティングであればですね、はい、後続のラウンドでもそこで負傷判定取るんですね、はい、試合続行できなくなった時点で。まぶたの上、前の中ですね、今ジャッジを計算しています、スコアを計算しています。まあ、この試合は WBA、WBC の統一戦ですから、その立ち会い人が両方から出るんですね、はい、今顔が見えたのは WBA の立ち会い人のカロス・キャベスですね、ベネズエラの人です、はい、あ、右のクロス、本当に正面衝突ですね、ですね、カウンターでもあります。まあ、ロペスのジャブに対してですね、ちょうどかぶせるように右のクロスカウンターがヒットしましたね、どちらはどうなるんだろうという、まあ、ちょっと浮かない表情のロセンド・アルバレス。ラウンド7、el referee paró la pelea por razón de una cortada, un cabezazo accidental. 7ラウンド終了ですね。あのアクシデンタルバット、偶然のバッティングで、そのレフリーが試合を止めたって言ってるんですね。Tiene la pelea 67-64 a favor de López. 67-64 López. 67-64 for López. 3 points 差ですね。 Samuel Conde anota 68-63, 68-63 a favor de Álvarez. Álvarez. El juez Dalby Shirley.Tiene la pelea 66 a 66, 66. もう一人は66-66、はい、even a draw, the decision is 三者三様ですね。どうですか。まあ、お互いにちょっとがっ
かりした表情ですね、ロペスはプライド傷つけられたっていう表情。